広島に着きました。じゃあこれから広島で遊びましょうか。綺麗だね。沖縄に来たって感じがするな。じゃあ奥田さんまた動かに今何やってんの？まだ食べてない。まだ来てない。どうしたお母さん見てんの？また動画かわいいお店あるの？かわいいお店。パンダ？うん。この辺？ね、人？なんか、撮ってますよ。今撮ってます。撮んなくていいんですか？撮んなくていいんですか？大丈夫です。今撮ってるんでちょっと。今マジで？はい。ちょっとまたやっちゃった。